ニートフォースピードだってっけ。ニードか。はい。ニードフォースピード、プロストリート。はい、パート5、まあ4分ぐらいだったんでね、はい、これも続ということにしたいと思います。はい、今日はまあ、あれだね、ゲームの広告とか、まあ LINE のメッセージとか来るのをちょっと、来ないことをね、祈ろうかな。はい、でなんですけれども、はい、まあ周回してなんですけど、シビック、ホンダのシビックが余っていたので、はい、売却して、まあ4万円ほど稼いだ後、はい、いろいろと買い漁りました。で、まあ、カローラかな違うの多分カローラ。まあ、間違ったすいません。シートレオン、カプラっていうのかな。まあ、なんていう車かわからないんですが、はい。多分シートレオンだよね、これは。まあ、シートレオンという車だそうです。はい。この車、ちょっと、最高時速が200キロ、250を超えていたので、まあ、ニトロつけて、ボディを、まあ、ボンネットをつけて、まあ、空気抵抗を弾いて、まあ、受けないようにして、ニトロをつけて、まあ、ニトロ言ったよね。まあ、うん。はい、もう、これにね、最初から、まあ、いきなりニトロをぶっ放して、より早く、ね、持っていけるよ、最高スピン、トップスピンまで持っていけるようにしたいと思います。で、なんですけれども、はい。この試合っていうか、まあ、レースですね。はい、もう、この180はですね、いじってない。乗って、はい、このメンバーでね、行きたい、メンバーっていうか、はい、この車で行きたいと思うんですけれども、ちょっとね、グリップの方がパワー負けしてるんですよ。ちょっと問題でね。うん、そのボディと車台と、そのニトロをつけてあったら、こっちの方の車をね、強くする余裕がなくなってしまいまして、本当はね、もうちょっと買いたかったんですけど、やむを得ない。もうグリップはテクニックで勝つしかない。確か2位だったから、まあ、戦えなくもないだろうって感じですね。はい、じゃあ、最初はまあ、はい。まあ、こっちの方もね、まあ、ニトロボンベ3つ使えるんで、まあ、なんとかなると思います。じゃあ、やっていきたいと思います。バトル。はい、レオンでいきたいと思います。まあ、ドラッグ、まあ、通称04レースですね。この04って呼んだ方がね、なんかかっこいい気がして好きです。はい、こっちの車の方が馬力は上なんですね。したら勝たないとね、相手がラッキーだ。ご機嫌でね、まあ、これで勝てるかな。アップでオーバーヒートするとこだった。13秒23、200、0.3位か。12秒63。やっぱスタートかな。でもまあいい位置にはつけたかな。やっぱりね、きついね。まあ、いい感じなんですけれども。
スタートダメだ。ちくしょ。くそ。ちくしょ。相手意外と遅かったね。12秒61。うわー、厳しいなー。0.8 秒差ぐらいあるね。無理か。いや、0.8 秒ぐらいなんかスタートでどうにかなんないかな。ちょっと集中してるんで喋ることが少ないかと。いや、5ギガ以上いかないね。よし、スタート完璧。たまれ。くそー、12秒83。ちっきしょー、悔しい。でも2位には上がれたけど、あと 0.21?22 だね。頑張れば勝てたんじゃないの、今の。うわ、悔しいな。マジか。もう一回言おう。マジか。悔しいな。マジかよ。いや、ポルシェとか欲しいね。ポルシェだったら絶対勝てる。ドラッグ。フォード GT とか最高でしょ、もう。あの車完全にドラッグでしょ。もう一回。400メートル04。もう一回。ちょっと頑張れば勝てそうだぞ。もうスタート初っ端から出してみるか。ちょっと、ニトロのタイミングが遅いのかもしれない。ただそうなると、ギアチェーンをもう集中しないとダメなんですよ。はい、一応ご機嫌で。これでどうだ ?2 発目をもうちょっと早く使いたいか。たまった。オーバーフローすんな。よし。12秒59。オッケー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 。まず1個取れたね。いいね。やっぱり最初はね、あんまり速くなかったけど、でも83。11秒切る車がなければ大丈夫だろう。180か。てか5速あったんだね、この車。これでどうだ。完璧。ニトロたまえ。ニトロ、オッケー。やっべ、ミスシフト。クソ、84。あのミスシフトがなければ勝てたかもな。でもまだ12秒台の人は俺だけだ。オッケー。いいよ。相手がラッキーかもな。いや、でもまだわからない。この勝負にかける。いやー、あの2戦目もったいなかったな。すべてが完璧だったのに。切り替えてこう。あと1秒。まあ、ご機嫌だねが最高だね。ちょっとニトロのタイミング遅れた。12秒58。一番早いんじゃない？勝ったっしょ。来たっしょ、これ。12秒58が
お、0.01 速くなった。一番の最速出たぞ。やったね、1800円ゲットです。はぁ、オッケーオッケーオッケー。でも5速切り替えれるってことは、普通に勝てんじゃない？次のレース。俺も容赦なしだよ。全然容赦なしだよ。パワー負けしてんだから。コース記録更新。ありがとうございます。はい、ではでは。はい、もう、先にドラッグレースを片付けよう。はい、レオンで今んとこ戦えるね。なんとか。とりあえずこの車でどこまで戦えるのかやってみたいと思います。そんなにね、長持ちしないと思う。もう、普通にモデルさんみたいだよね。あのお姉ちゃん。あ、いいバウンドだ。チキシャ。あ、やっべ。スタート最悪。シフトもミスしてる。これはダメだ。19秒84。まあダメだよね。18秒台ぐらい言うんじゃない？あ、2位。あ、01。あ、余裕。余裕。完璧じゃない自分で余裕。次相手いいタイム出なかったら勝ったっしょ。0.01 秒差ぐらいすぐに詰めれるよ。俺の力こんなもんじゃないっていうのを相手に見せてやる。はい、ゲイ。さあ、どうだ？いけるか？ 19 秒26。どうでしょうか？俺より速い人はいる？ほら、来たよ。どうだこら。18秒台出してやろうかな。19秒切れたら嬉しいですね。いや、でも出せるでしょ。もうスタートしょっぱなから出しちゃえばいいんだよ。ねえ。あ、やばい。超失敗してる。ほらほらほら。いやー、19秒切るの無理じゃない？切れない切れねえ、くそ。0.01 かよ。ひょっとしたらひょっとしたんだけどな。まあ、勝ったからいいや。イエス。ちょっと自分に負けた感があるよ。この荒いクセルもかっこいいね。作りたいな。イベント勝利ならないかな。ならないか。ていうかね、問題こっから。あ、もう180しか出せないんだね。あ、そっか。俺ドラッグでしか出てねえもんな。っていうかドラッグ車はこれしかないんだよ。
いやー、さっき周回してる時だったんですけど、車あまりにも吹っ飛びすぎて、横転しそうになったんですよね。めっちゃ危なかったわ。え、なんか危なっかしい車いない？前の車何？フォード GT とか言わないでよ。めちゃくちゃ速え。何あいつ、めっちゃ速え。何あいつ。極力、まあ、てか、あれめっちゃ速くね？何あいつ。最悪な相手に出くわしてしまったパターン。あ、ぶね。ギリギリや。あ、コブラじゃん。びっくりした。ボード CD かと思ったよ。てかさ、一ついいか、お前。超邪魔くせえわ。超邪魔くせえわ、君。できればどけてほしいよ。いやー、うろちょろすんなや、邪魔くせえ。やろう。あー、ちょっとかすった。ここ確かブレーキ必要だったっけ？あ、いらないか。ここか。いやー、うわ、ケツ振ってるよ、お前。お前、ケツ振ってる。好きだらけだよ。まあ、この程度のね、まあ、傷ぐらいだったら、1000円かかんないから、別に OK。あ、オリーバー 1？OK。もうここでね、かなり突っ込んでいかないと厳しい。いやー、もうちょっと突っ込めたかな。まあいいわ。もうちょっとブレーキ弱くしてもよかったかな。はい、確かこの次。そうそう、ここでブレーキ必要だよね。ラインガタについたけど。てか、前の車めっちゃ速くね？全然追いつけない。あ、やった！いやー、ガードレールすっ飛ばされた。いやー、ちくしょ。絶対これボンネット飛ぶよ。ほらもう、今にも飛びそうだもん。脇甘いぜ。いや、正直さ、ボンネット飛んでくれた方がマシ。あの車2位に上がってきてたんだ。へえ。すごいアウトベターなのに。でも追いつけることは追いつけるね。てかね、タイムアタック、てか3位だっていつの間にか。やっぱりあの前の車かな。ニトロ積んでないもんね、この車。だからか。やっと飛んでくれたよ。You win! よしやったね。
てかニトロなしで勝てた。オッケーオッケー。キャッシュ3000。イベントバトル、まあバトルイベントクリアだ。どれがいいかな。レオン、レオンに、下級機いったら、ターボか。はい、圧勝狙います。てか、1万あるから、ニトロ180につけてんな。まあ、マシン修理。はい、710円ぐらいだったらキャッシュを使おう。はい、じゃあ、バトルイベントで、セクターシュートアウト。これ確か、相手が通過したポイントよりもいいポイントを取れってやつだよね。苦手だな。さっきとコースは違うんでしょうか。違うね、きっと。てか、スタート時点が違うんじゃないそもそも。2ポイント違う。俺、よし、取れた。このままポイント取りたいです。やっべえ。曲がれねえ。これは取れねえだろ。ここでニトロ使いてえな。邪魔くさいよ。邪魔くさいよ。すっ飛ぶ。思いっきり後から突っ込まないとダメなんだよね、あそこ。しくったわ。はい、ここは踏まなくて大丈夫。ここも大丈夫。ここで踏む。1？ なんだとここで踏む。てか、ここ一番踏まないとダメだよ。ちょっと踏みすぎた。でもなんとか取れた。オッケーオッケー。ちょっと遅い。やっべえ。またやっちまった。これは痛い。はい、ここも。ここ踏みっぱでいいんじゃない？こうか。オッケーオッケー。これで取れなかったらしょうがないな。よし、取れるよね、そりゃ。いいコーナリングだったもん。いやー、あそこでぶつかったの痛かったな。はい。やり。なんだ、本気出したら戦えるじゃん。いちいち直すのもったいないけど、まあしょうがない。
このレースが終わるたんびにだんだん天気が変わってくるところもなんかリアルですよね。こういうところちょっと凝ってるなと思うわ。それと、あのでっかいバルーンみたいな人形、どうやって吊るしてんだろう。はい。じゃあ、いよいよ、あと残り2つとなりましたね。グリップクラスとグリップ。はい、ここはもう俺のもう得意分野です。もう普通に。グランツーリスモをやってきた俺はね、グリップなんてもう楽勝だよ、楽勝。楽勝の楽勝。はい、ではでは。このイベントバトルが終わったら終わりたいと思います。お、なんかすっげえ速そうな車いるね。しかもこっちのグループの車でしょ。まあいいでしょ。なんとかなるさ。勝てる勝てる。やっべ。こっち。ほらどうよ。あっぱー曲がれると思ってた。危ねえ、車浮いたぞ今。これが怖いんだよ。この車ね、無駄にリアルに作りすぎなんだよ。車っていうかまあこのゲームね。てかめっちゃ差ついてるな。普通にさ、俺別のランクのさ、戦いでも勝てたんじゃないかと思うんだよね。セーフ。あそこ、塀だったんだね。あそこちょっと必要だね、ブレーキ。あの2コーナーちょっと必要だわ。てかちょっと夕方になってきてる。夕日が見たいです。おー、なかなか綺麗じゃないですか。やばい。ちょっとサイドブレーキ引いて。おお、当たり場所をね、ちょっといいところにしてみました。君たちはグループ違うからいいよ、抜かれても。そこでブレーキ踏むのバカじゃないの。お前らそれは間違ってるだろう。それは違うぞ。そこでブレーキは腰抜けだ。4秒差。まあ今んとこ軽傷しか負ってないからいいんだけど。どこがいいかな。真ん中とか行ってみる。ドライブパッケージ。そっか。圧勝取っちゃったのか。したら、まあ、マシンを修理して、安っ。はい、修理。まあ、グリップはいっか。買ったし、いっか。記録とかそういうの目指したらどうなるんだろう。またお金もらえるのかな。まあいいや。はい、じゃあ今日はここまでにしたいと思います。はい、ではご視聴ありがとうございました。次の動画で会いましょう。